最近ですね、私このドラマでまあいいですね、マイっていうドラマ見てるんですけど、これ何のドラマか分かりますかね。有名なドラマですけど、ちょっと見たけど、でこれは4年ぐらい前のドラマなんですよね。で私これ見てなかったんですよ。で最近アマゾンってあるじゃないですか、アマゾンのプレミアム会員かな、年会費が3500円ぐらいで、なんかいつもよく払ってたんですよ、それ知らずに。見たら昔のドラマとか映画は無料のコンテンツがあったんですよ。そしたらこれがあったんですよね。あとトニーとかもあるし、チャングムの近いところがあったんですよ。ちょうど見てなかったのちょうどよかったんですよね、これ。で全部で50話ぐらいあったのかな。あ、そうです、ね、結構寝不足で見てます今。いや1年までいかないと思うんですけど、なぜかというと週に2回やるから。あ、そうなんだ。1週間に1回だとはね、週間に1回で、日本は1回だけど向こうは2回ですから。でそこで出てきた言葉で、なんかオーヌイって言葉が出てきたんですよ。そう、オーヌイって言葉はイコールこれなんですよね、南米。これ漢字で書きましたけど、これどういう意味でしょうかね。ね、あそこ男になって書いて、妹って書いてますよ。男から見た妹、男性から見た妹、なんて書いて、弟とか妹とか思っちゃうじゃないですか。でこれは何かというと、いわゆる男の兄弟と女の兄弟、要するに兄弟って普通ほら兄と弟ですけども、そうじゃなくて、これはまあどちらが上か分かんないですけど、女の兄弟と男の兄弟と女の兄弟。そうそうそう。それなんていうんですか、日本語では。なんていうんですかね。普通兄弟ですよね。普通兄弟といえば、まあ、兄弟というのは、兄弟って言いますけどね。これ兄弟って、これは兄と弟といわゆる。韓国で言うと、これは要するに男の兄弟って意味で、どっちかっていうと、その、とらわれるんですよね。じゃあお姉さんがいて、じゃあ弟がいて、じゃあお兄さんがいて妹がいるって時は南米って言い方するんですよ。兄弟とは言わないですよね、あんまり、でそれの若干ちょっと古めかしい言い方がオーヌイなんですね。じゃあオーヌイって何かというと、これはここにあるようにオラビとヌイ、オラビって言い方とヌイって言い方のこの合成語なんですよね。オラビって何かというと、まあ女性から見たらじゃあまあお兄さんとかそういう感じになっちゃいますよね。ヌイはどっちかというと男性から見たお姉さんとか言い方で、じゃあヌイトンセンって言い方をつくと、じゃあ妹とかね。まあ要するにこれ女性から見た男性の兄弟。これ男性が見た女性の、ね、兄弟を言ってるわけですよ。で、オラビとヌイってことで、オヌイということなんですよ。まあこれは、そういった場合は、日本でいう、この兄と弟じゃなくて、まあどちらか上が分かりませんけど、姉か弟、兄か妹という、そういう言い方になります。で、よく時代劇とかで出てくるのが、これ、オラボニーってよく言い方出てくるんですよ。聞いたことないですか、オラボニーって。妹が兄お兄さんに対して呼びかけてるように、オラボニーって言うわけですよ、ね、これは現代的に言うと何て言い方ですか。妹から見たお兄さん、お兄さん、いや韓国語で何て言いますか。アッパはオッパですね。アッパはお父さんです。今はオッパって言いますけども、時代劇ではオッパと言いません。大体はオラボニーとか言ってるしね、ということなんですね。で、ここ出てくるのはこれ何ですか、これ。キーセン。そうですね。いわゆる、はい、キーセンですね。キーセンって分かりますよね。知らない。日本で言うと何でしょうか。芸者とか芸妓とか、芸妓、
で、キセンにオラビって言葉があるんですよ、これ。あれキーセンと、キーセンとお兄さんって何だろうって言って。これね、これどういうことかというと、日本で言うとなんか紐って言い方したらいいんでしょうかね。要するに若くて仕事するの嫌で、女性に貢がせて、まあ結構顔もね、あのハンサムで、イケメンだから女性が貢ぎたくなるっていう、それでキーセンオラビっていう言い方してます。もう今でも使います、これ。紐。で、紐でもやっぱほら、どっちかというと若くて、あの顔立ちがいいっていう、そういう紐っていう。それキーセンオラビって言うんですよ。だから金銭が、多分ね、多分金銭が見過ぎたくなる男性っていう意味で、まあそういう意味で紐っていうことじゃないかなって今思ってますね。